この放送は日産自動車とご覧の各社がお送りします。親子3代とっても便利なホームテレフォンセキュリティ103にはガス漏れ警報ブザーや非常用ブザーの機能がついてます。便利と安心、頭がいいホームテレフォンセキュリティ103。ゴキブリはどこだ。フマキラーフォグロン S はボタンを押すだけ。ミクロの霧でゴキブリを退治します。火も水も使いません。もう一遍言ってみろ。火も水も使いません。ゴキブリにフマキラーフォグロン S。柔らかい高性能が今評判です。セブンススカイライン、人に優しい都市工学です。10-11は日産プリンスへ。皆さんこんばんは。風薫る5月、今夜の全日本プロレス中継は松戸市運動公園体育館からご覧のように実況生中継でお伝えしてまいります。解説は東京スポーツ新聞社の山田隆さん、そしてジャイアント馬場さんでございます。どうぞよろしくお願いいたします。どうぞよろしく。さあ勝負の方は今いいカードからご覧いただくことになります。ジャンボ鶴田タイガーマスク組対アシュラハラ鶴見五郎の対決。今夜は4軍対抗チャンピオンズナイトと題しまして、4軍によります対抗戦すべてをお伝えしてまいりますが、この試合の後は長州小林組対スーパーストロングマシンヒロ斉藤組の対決、そしてメインイベントが天竜対安の因縁対決でございます。さあ4軍対抗チャンピオンズナイト、まずは全日軍対国際決明軍の対決を迎えました。今勝負が始まったばかり。まずタイガーマスクとアシュラハラの対決になっております。さあタイガーマスクがまず取りました。フライングボディアタック、大型のヘビー級アシュラハラを倒します。非常に立ち上がりのいい今夜のタイガーマスクであります。さあ野田さん、今夜の4軍対抗チャンピオンズナイト、松戸市運動公園体育館、外人選手一人も出場しませんけれども、誠にこの軍団構想一色に包まれておりますね。そうですね、こういうね、あの日本人同士の対決というのは非常に、はい、まあ、興味も持たれてますしね。山田さん、もう先ほどから対抗ムード一色ですよね。そうですね、やはりあの、まあ、4軍対抗チャンピオンズナイトというネーミングがついている以上ね、はい、嫌でも張り切らざるを得ないと、で、まあ、カードがですね、まあ、そういうふうにあの対抗戦になってますのでね、まあ、今日なんかもこのリングの上がね、やはり両選手、両チームの軍団、はい、みんなこう出てきてセコンド席につくなどですね、はい、ムードはここ一色になってしまいますね。そうですね、今のところまだ流血はありませんけれども、ますますヒートアップしてまいりますと流血戦になってくる可能性も十分。さあタイガーマスクが鶴見五郎を場外に送り出しました。さあヘビー級のレスラーになりましてアメリカに挑戦、そしてアメリカから凱旋帰国のこのタイガーマスクであります。馬場さんと共にアメリカに遠征いたしましたけれども、ニューオーリンズスーパードームの世界タッグ五輪、あるいはまたミネアポリスメトロドームのレスリングロック86、馬場さん、アメリカのファンからは非常に科学的なレスラーというふうに言われたようですね、タイガーマスク。そうですね、はい、はい、まあ、周りはもう大物ばかりの中にありましたタイガーマスク、どういう存在だったんですか馬場さん。やっぱりね、動きがいいですからね、まあ、こういう動きをする人もいるんですけどもね、はい、そういう人はやっぱり随分体の小さい人に限られるんですよね。なるほど。でこのタイガーマスクがね、まあ、ヘビー級に転向して、まあ、この大きさになってあれだけ動くということはね、やっぱり脅威なんですよね。そうですか。アメリカをつぶさに歩いてまいりまして、十分にヘビー級でやれる自信があると言っておりました。さあタイガーマスクのパートナージャンボ鶴田がやる気を見せておりまして、さあ国際決定軍団を潰せたばかり、椅子を持っての対決であります。
それに応戦の構え、アシュラハラの顔が徐々に引き締まってまいりましたが、セカンドロープから鶴見五郎が親指突き、そしてタイガーマスクを一人に狙っている感じがあります。非常に面白い今夜の4軍対抗チャンピオンズナイト、まあ、上昇一歩の全日本軍、それからギリギリの婦人の決命軍、まあ、軍団のメンツをかけまして後がない決命軍、果たして今夜どういうような勝負になりますか。そういえば馬場さん、次期シリーズにはジャイアント馬場対ラッシャー木村のこの対象同士の対決も決定ですね、馬場さん。はい、これでもしこの日本武道館でラッシャー木村をやっつけるということになりますと、国際決命軍のこの存続というのはどうなんでしょうかね。まあ、僕はね、別にその、僕が勝ったからって決命軍解散しろとかね、はい、負けたらどうする、僕が負けたらどうするとかっていうような条件、そんなものはなくてね、ただまあ木村のしつこい前道のね、はい、挑発に、まあ、乗ったというかね、受けて立つというだけですから、はい、しかし馬場さんの気持ちとしてはラッシャー木村をもう完膚なきまでにやっつけるという腹積もりなんじゃないですか。まあ、そうなりたいですね。そうですか。さあ、そういった風にだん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 陣営が少なくなってまいります。この国際決命軍団、このアシュラハラにしましても、山田さん、控え室に訪ねましたところ、次期シリーズからは一匹狼になってタイトルをどんどん狙っていきたいというような発言してましたもんね。そうですね、まあ、やっぱり、ね、彼の場合はね、はい、まあ、さすらいの一匹狼というか、はい、そういう風にしてやっていった方が、あるいはチャンスが多くつかめるという風に考えているのかもしれませんね。あ、そうですか。なかなかね、この一つの枠の中に入ってきて、まあ、それがパワーのある軍団であればプラスしますけれども、なかなか微妙なところですね。そうですね、まあ、原の場合はね、この中天竜でもやりましたよね。そうです、確かに負けはしましたけどもね、内容的には素晴らしいもんだったですね、あの試合は。そうでしたね。ですからね、もうどんどんそのチャンピオンに、長州だ天竜だジャンボに挑戦していいと思うんですね。はい、まあ、現在インターヘビー、PWF、それから UN と国内にタイトルがありますからね、山田さん。そうなんですね、まあ、ましてね、今馬場さんからそういうお墨付きをもらっちゃえばね、これはもう本人としてはね、ガンガン出てくると思いますね。そうですね、さあ、その注目のアシュラハラ対タイガーマスクであります。なんとか奮い立て国際決命が、まあ、それだけにね、今日のこのタッグマッチでもね、私はタイガーマスク選手と原選手の対決を非常にね注目してるんですがね。なるほど。ラリアト合戦なんかはね、果たしてどっちに行くのかですね。フライングボディアタックを見舞います。まずタイガーマスクが見せました。アメリカでは非常に科学的なレスリングというふうに評判を取りました、このタイガーマスクであります。馬場さん、タイガーマスクにじっくり話を聞きましたけれども、現在このヘビー級に転向してその途上にあるわけですが、技の重みということを非常に考えているということを言ってますね。そうですね、重みはね、やっぱりこれまた対戦をね積んでいかなきゃね、はい、ダメだと思うんですね。やっぱり自分と対戦する相手が全部自分より目方が多いということに なりますからね、自然やっぱり自分が軽く見られてしまうという面はあるんですよね。そうですか。一旦はジャンボ鶴田につなぎます。さあ、鶴田が出てまいりました。ご覧いただきましたようにスーパーストロングマシン戦は16分48秒反則勝ち。馬場さん、長州対高野戦が4分38秒豪快な長州の勝ち、まあ、ファンはですねこの2試合を非常に比較して、見ているんですけれども、この点どう思いますか。どうとも言えないんですがね、ただこういう日本人対決になりますとね、全員日本人ですからね、その実力の評価というものがね、ありありと比べられちゃうんですよね。そうなんですよね、分かるんですよね。ですからね、もうみんな張り切ってやりますんでね、はい、まあ、常に冷静で、いわゆるこのプロレス界を長期的な視野に立って日本マットの流れを見ている、そういうような感じのありますジャンボ鶴田、やはり世界の器です。さあ、再びタイガーマスクが登場してまいりました。タイガーマスクのいわゆる技の重みというのはどういった点にあるんでありましょうか。今エルボードロップを落としました。今のエルボードロップなんかはまさにヘビー級のその強さがあると思いますが、馬場さんいかがですか。いやいや、だからこういうね技をね、はい、そんなに効きはしないんですよね。はあ、まだ原には今のエルボードロップでもですね、そんなに効いてないんですよ。なるほど。ということはなんでちょっとね、この飛び上がりとかね、うん、自分の体重を利用してというんじゃなくて、ジャンプ力を利用してやってるわけですよね。さあ、トバットでクリアする
アシュラハラ、今度はツルミゴロウでやります。国際決明軍の話題に触れたいんですけれども、山田さん、ツルミゴロウが頑張りどころですよね。そうですね、今日はね、特にもここまで来てしまいますとね、メンバー的にも後がないという感じですからね、ここでもう髪のあの君の顔は一枚ですね、頑張らないとならないですね、はい、今日のファイトはいい、ガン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 前に出てまいります。さあタイガーマスクを逃そうとしません。さあタイガーマスクが下になりました。この辺り超ヘビー級の鶴見五郎をどういう風にクリアしてまいりますか。鶴見五郎、アシュラハラ、頸動脈、頸動脈スローですね、はい、こういう技になってタイガーマスクがどうなるか。パートナーのジャンボ鶴田が正面から割り込んでまいります。非常に技のつなぎが早くなりました。鶴見五郎とアシュラハラのタッグチーム。さあおっと、相手は大きいぞ、相手は大きいぞ、タイガーマスクだ、タイガーマスク、俺の18番はジャーマンスペックホールド、これがオリジナルホールドですとはっきり公言していますタイガーマスクでありますが、このタイミングをどこで取りますか。再びジャンボ鶴田へのつなぎであります。さあ馬場さん、ジャンボ鶴田選手は次期シリーズ今のところまだどうですか。やはり目標になるのはザ・ロード・ウォーリアーズ潰しということになりますかね。ジャンボはね、ハリーエースが急遽来日しましてね、先ほどご覧、ご案内しましたね、はい、ジャンボのね、このインターにね挑戦するということが決まりましたので。そうですか、そうですか、沼津でその選手権をやることになりました。あ、そうですか、はい、まあ、予定では次回のこの時間にお送りする全日本プロレス中継は沼津市民体育館から実況生中継でありますが、ジャンボ鶴田対ハーリーレースのインターナショナルヘビー級の試合、鶴田の防衛戦が決定であります。これも非常に楽しみであります。さあジャンボ鶴田、アトミックドロップでアシュラハラを捉えてまいりました。山田さん、俗に言うこのジャンボ鶴田、天竜、長州の三極時代を誰が制覇するか、全日本マスター、こういうふうに言われてますがね。やっぱりそれはもう当然ね、三者がそれぞれのタイトルを持ったと、はい、いうことで、これはもう、あー、ストーラリアット、ね、山さん、失礼しました。ヒットマンラリアット、今左ですね。左です。はい、左から駆け上げるように、ヒットマンラリアット、炸裂、足が腹でやります。いいライバルになってくるか、左のラリアットは失敗、今度はジャンボラリアット、分かった。すごい勢い、ジャンボラリアット、非常に、スイング組に当たりました。さあ一発でアシュラハラを倒した。非常に活気が出てまいりましたリング上。松戸のお客様もゴーゴーたる声援。しかし今度おっと右のアッパーブロー、これは反則、拳、今度はヘッドバット、今度はヘッドバット。さあ技を積み重ねてまいります。アシュラハラとジャンボ鶴田、豪快な技の展開、ジャンピングニーパット、もう必死でロープをつなぎます。そして自軍のコーナーに引っ張ってまいりました。レッドコーナーが全日本軍団、ブルーの陣内が国際決明軍団。さあ思い切ってミサイルキックを打ちます。タイガーマスク、いいタッチプレーを見せましたジャンボ鶴田、ミサイルキックの連打、3連発だ、3連発だ、大きくのけぞります。今度は鶴見五郎が割って入ります。鶴見にもミサイルキックを見せたいところでありますが、さあ鶴見が思い切って前進、前進、また前進。さあ今度はフロントスープレックス、速い技、フロントスープレックスでタイガーマスクを潰しにかかります。まだしかし立ち上がりました。さあ今度は反省、おっとローリングスパット、いい角度で当たります。ヘビー級になってもこういう回転技、飛び技を見せますタイガーマスク。これはもう最後まで失わないでほしいと思いますが、さあフライングボディアタックでありますが、ここが110キロになったタイガーマスクでありますが、鶴見五郎に抱えられて場外、胴体で落っこちました。馬場さん、今の流れどうですか。いや、これね、最後もいいですよ、いいですね、はい、非常に積極的。フランチャーだ、もう前頭を襲いかかります。大型ヘビー級の鶴見五郎にこういう飛び技、馬場さんどうですか。いいですね、いいですね、やっぱりね、あの回復力がね、すごく早いんですよね、はい、そうなんですね、外へ落ちてもね、もう一歩も二歩も先に上がってくる、もう次の攻撃に入ってますよね。なるほど、アメリカではこの辺りが科学的なレスラーと呼ばれたところでありましょう。非常に自分のペースを取るのが上手くなりましたタイガーマスク。さあ今度はもう一回フライングボディアタックだ。さあそのまま抑え込んだぞ、ヘビー級リカバーだ、そしてカウント3、やりました、タイガーマスクがやりました。超ヘビー級の鶴見五郎を自分の体を折りして思い切って体当たり、そのまま押し込みました。馬場さん、今のフィニッシュ素晴らしかったですね。まあ素晴らしかったですけどもね、もう少しあのジャンボとのね、はい、コンビネーションを良くしてね、やっぱりタッグチームですからね、はいはい、で2人で、もうちょっと作戦を練ってあのフィニッシュに入った方がね、はい、もっといいと思うんでね。そうです、まあ一緒に気負ってやりすぎちゃったような気もしますがね。今のフィニッシュを
ビデオテープで振り返っています。非常にこの肩から当たるような感じになりましたけれども、完全に相手を潰しました。12分3秒ジャンボ鶴田タイガーマスクが原鶴見五郎チームを打ち破った一瞬でございます。日本テレビの全日本プロレス中継、この放送は松星運動公園体育館から全国のプロレスファンの皆様に実況生中継でお伝えします。コマーシャルの後、次期シリーズの予告をご覧いただきまして、長州小林組対マシン斉藤組の試合をお送りします。それこっち来い元気、人参液こっち来い元気、怒り草こっち来い、ビタミン E とニコチン酸アミド、みんなこっち来い、アスパラエース。競争生薬とビタミンを配合、滋養競争に効きます。田辺のアスパラエース、元気に発売中。効くんだぞ。たくさんのボールの中から狙い球を絞るのが僕らの仕事でも、相手がオートバックスだとさすがに僕らもおーっと。オートバックスはタイヤ、ホイール、カーオーディオなどカー用品いっぱい、あなたの車にぴったりのものが選べます。応援します。ハッピーカーライフ、オートバックス。ケミカルハイポリマー100、真の強さを証明します。新強度100、真の強さと滑らかな書き味、白いケースのペンテルハイポリマー100。ペンテルセラミクロン500、ペン先はダイヤモンドの硬さに次ぐニューセラミック、いつまでも細さが変わりません。ペンテルセラミクロン500、コンマ1ミリから新登場。86スーパーパワーシリーズ、いよいよ開幕。ポストハンセン参与、人間魚雷ケリーゴディ、インドロスラタイガージェットシンは凶暴性を増して再び登場。空中殺法は未だ健在、仮面貴族ミールマスカラス。そしてシリーズ後半には暴走軍団ザ・ロードウォリアーズが嵐の日本上陸。世界タッグ五輪を制し、文字通り世界最強軍団となったザ・ロードウォリアーズのスーパーバイオレンスパワーが爆発。戦いはさらに加熱。元世界チャンピオンハーリーレースが急遽来日決定、鶴谷挑戦です。さあ再び松戸市運動公園体育館から実況生中継でお伝えいたします。さあ今度は長州力小林邦明組スーパースロングマシン白最高の対決でございます。45分の一本勝負、四軍最高チャンピオンズナイト、いよいよ盛り上がってまいりました。今度はジャパン軍団対カルガリーハリケーンズの激突でございます。さあ面白い勝負だ。まずはスーパーストロングマシン白斉藤組、シングル対決におきましてこの存在をファンに強く焼き付けたカルガリーハリケーンズ、勝っても負けても俺たちの時代を強調してほしいと思います。さあ血気盛んなハリケーンズ、次期シリーズにはインタータグ挑戦、 UN ヘビー級挑戦も決定した。ますます燃え上がるカルガリーハリケーンズ、スーパーストロングマシン白斉藤、それから高野俊二もリングに上がっています。さあ今度はジャパンプロレス軍団です。長州力と小林邦明、さあやってまいりました。ジャパン軍の主将長州力が生きる道を徐々に変えてまいりました。軍団競争もトップを取る、そして事故の確率にも目を向けていくと言明いたしました。さあ今夜は新興勢力カルガリーハリケーンズとの勝負、マシンよ斉藤よ、もっと大きくなれ、いつでも胸を貸すぜと張り切っています。試合に先立ちまして非常に華やかなリング上、日本テレビ並びに番組のスポンサーから花束が贈られましたが、その花束がもうめちゃくちゃ、高野俊二もリングの中に入っておりますが、勝負はスーパーストロングマシン白斉藤組、長州力小林邦明組、高野俊二がセコンド役に入りましたが今下におりました。さあどうやら荒れ模様のこの軍団交渉であります。さあおっと小林邦明に白斉藤とスーパーストロングマシンがまず攻撃を仕掛けています。まだ5式のテープたくさん待っています。松戸市運動公園体育館のリング上、いよいよ激化してまいりました4軍団構想であります。さあ山田さん、この軍団構想もですね、現在この日本国内にビッグタイトルが3本存在するだけに、職年は激しさを増してますね。そうですね、やはり
それぞれのですね、はい、団体にまあ大きなあのビッグタイトルがあるんで、最終的には目標ターゲットをそこに絞っていきますから ね、そのためには対抗戦で実績をまず見せなきゃいけない、ということですよね。 PWF の長州力、インターサブの長州安、インターヘビーの鶴田、 UN の天竜、この選手らにもうずっと食らいついて食らいついて天下を取ってやるというのがこのカルガリーハリケーンズのはっきりとした考えであります。マシーン、そして高野組がインタータグに挑戦決定。6月の19日名古屋、それからこのマシーンの方は6月の12日4大ビッグマッチ日本武道館で天竜の UN に挑戦も決定いたしました。さあ、これがスーパースロングマシーン、ジャパンプロレス軍団は小林邦明であります。サイドストンプレックス、スーパースロングマシーン、馬場さん、このスーパーストロングマシン、ジャンボ鶴田戦、ご覧いただきましたように、かなり肉薄しましたが、実力的にはどう評価しますか？あのね、やっぱり試合慣れしてないというかね、あの、対戦回数が少ないんですからね、どうやっていいのかわからないというのが本音じゃないかと思うんですがね。今度は天竜のタイトルに的を絞ってきましたね。そうですね。山さん、どう思います？やっぱりね、非常に今はね、気力が充実してるんで、まあ、頑張ってますけれども、ね、まだまだやっぱりキャリアとか体力ということになると1本2本交代してますね。そうですか。ですからそういった意味でね、鶴田選手もですね、ある意味では余裕を持ったファイトをしてましたね。さあ、画面の方はヒロ斉藤と小林邦明であります。もうご覧のように小林邦明対藤間かなず、小林邦明対ヒロ斉藤、このカードのものすごいヒートアップ、名物カードになってまいりましたが、さあ、あーっと、リキラリアット、タッチが速い小林から長州へのタッチ、ものすごい勢いでリキラリアットで、ジュニアヘビー98キロのヒロ斉藤を潰しにかかります、長州力です。相手は体の小さいヒロ斉藤、もう目いっぱいの勝負も最初から力いっぱい、長州力のこのファイトであります。全くこの入魂のファイトですね、山田さんね。はい、やっぱり、試合のスタート前にですね、撹乱されたんでね、カリカリ来てたようですね。そうですね。まあ、いきなりノッケからのラリアート、これにはちょっとびっくりしましたけれども、斉藤選手もなかなかタフですね。あの高野真嗣戦はまさに貫禄の試合を見せました。それからパートナーの、いや相手チームにいますエプロンのスーパーストロングマシンにも過去を2戦しています。まあ、実力の違いを分からせるまでもう何度も何度も挑戦してこいと自信満々に語っております、この長州力であります。さあ、小林邦明にタッチ、小林さん、広斉藤、小林邦明、それから藤井正信、全日本ジャパン、それからカルガリーハリケーンズ、この三つどもえのジュニアヘビー級戦争も非常に華やかですね。はい、これでね、決定戦をやりましてね、はい、アメリカ、メキシコ、それでヨーロッパでね、ジュニアヘビーのね、決戦をやることにしましたね。あ、そうですか。日本はこの3人で選んで、メキシコはメキシコが選んで、はい、ヨーロッパからはヨーロッパ代表が来まして、はい、アメリカからはアメリカの代表が来るというのはね、今向こうアメリカでもやってもらってます、その代表選手を選んでもらってますんでね。ああ、そうですか。これは山田さん、非常にビッグニュースですね。そうですね、ジュニアヘビーの世界でも、はい、そういうふうにあの大きなイベントが組まれると、うん、それだけやっぱりタイトルにね、箔がつくといいましょうか、立派なタイトルになるわけですよね。そうですね。そうなりますと今夜の小林邦明も白斉藤も、そして全日本プロレスの藤井正信も大いに張り切ることでありましょう。ジュニアヘビー級の戦線、このあたりも大いにファンの皆様注目を願いたいと思います。今度本当に国際的な大きな大会になりそうであります。さあ、勝負の方はスーパーストロングマシンと長州力です。さあ、スーパーストロングマシンがとうとうタイトルへの挑戦権を手に入れました。そしてこの長州力と勝負をして負けた場合には、この今夜は黒いマスクをしておりますが、マスクを脱ぐとはっきりと言っております。山さん、そうですね。そうですね、まあ、やっぱりね、それだけの、ね、条件をつけると、はい、いうことは、まあ、それだけね、必死、意欲の表れというふうに見ていいですよね。あ、なるほど。さあ、スーパーストロングマシンとこの長州力、長州力も力シリーズ大いに忙しくなりました。タイトルマッチの方は CWF の防衛戦、セリーボディ戦、5月の17日横須賀でありますが、もし来週この時間野球放送が中止の場合には実況生中継でこの勝負をお送りいたします。それから名古屋のインターターン、そして札幌の
ザ・ロードウォーリアーズ戦、そして 6.12 日本武道館四大決戦ザ・ロードウォーリアーズ戦、非常に大きなカードが目白押しであります。次週のカード、それから次週のカードをご案内しております。カーリング場、おっと垂直落下しバックドラップ、長州力弾みをつけてまいりました。まさに全力投球。山田さん、相手がジュニアヘビーの選手でももう目いっぱいの勝負なんですね、長州力は。もちろんそうですね、そうですね、やっぱりね、はい、どういう時でもね、自分のあの力というのを抜いてはいけませんね。そうですね。さあ、これまた名物カードになっております。小林邦明とヒロ斎藤、さあ今度はドロップキック、ドロップキック、小林が打ちました。ジュニアヘビー級の競争というのはもう嫌がおうにも盛り上がっています。さあバック、おっと思い切ってバックドロップを打ちます小林。いずれはっきりとこのリング上で決着をつけなくてはなりません。小林をベルトをかけ、そして熱い思いをこのリング上で思い切って発揮してほしいと思います。そしてヒロ斎藤もこの新しい進行勢力でありますが、ジャマストペックホールド、小林に雪辱か。この進行勢力の嵐を引きまくってほしいと思います。ジュニアヘビー級の戦い模様も本当に先ほど、馬場さんからビッグニュースが発表されましたけれども、面白くなってまいりました。さあスーパーストロングマシンがコーナーで待っています。ダイビングラリアットが、スーパーストロングマシンのダイビングラリアット、小林邦明の顎を粉砕。さあそして髪の毛を掴んでリングの中央に立ちます長州力、中に入ることができません。ファイルドライバー、脳天食い打ち。さあスーパーストロングマシンであります。今日の馬場さん、スーパーストロングマシンのいわゆる技の組み立て、戦法どうですか。動きもいいですね、はい、今日はいいですね。今日はいいですか、はい、ですからね、はい、やっぱあの相手をよく知ってましたよね。ーこれだけで動きができるんですよね、山さん、先週の放送では馬場さんは非常に器用な選手ですけれども、もう一つ芯がないということをおっしゃったんですが、まあ、それはね、やっぱり戦う相手にもよるんでしょうね、はい、今日はね、確かにあの小林選手はね、実にうまく釘付けにしてますね、うん、で次から次へと技を出していく、うん、スピードもある。もう今のところ申し分ないですね。そうですか。で、あのむしろチームワークとしては、はい、このカルガリーハリケーンズの方が今のところ上ですね。なるほど。ちょっと長州選手がね、コーナーに釘付けにされてしまって、まあロンウルフになってますよね。さあまたしてもリングの展開は小林邦明と広斉藤であります。それとね、ストロングマシンがいい動きをしますとね、斉藤選手も素晴らしい技を見せてますね、はい、さあ今度はフレンバスターを返しました小林邦明。この NWA インタージュニアヘビー級タイトルの行方、果たしてどういう風になっていくんでありましょうか。ここでダブルの攻撃、サンプロレス軍団のお家芸であります。広斉藤を潰しにかかりました。さあそして得意のサソリエでしょう、サソリでしょう。さあ思い切って右足を軸にして地獄へ誘います長州力。相手はジュニアヘビーの広斉藤、98キロ裏返し。さあ目は目はスーパーストロングマシンを睨みつけています。3度目の対決はいつ行われるか。小林邦明も好フォローに出てまいりました。さあマシンが出てきた、マシンが出てきて円錐、円錐を切ります。キックを円錐の当たりに当てました。さあ長州力が今度は相手の陣内に入ってきた。今度は長州力の目標はスーパーストロングマシンか。広斉藤が伸びています、広斉藤が伸びています。非常に熱く燃え上がってまいりました。四軍最高チャンピオンズナイト幕越運動公園体育館ももうお客さん総立ち、さあ荒れまくります。四軍最高チャンピオンズナイト、リング上はジャパンプロレス軍団とカルガリーハリケーンズの対抗戦であります。再びスーパーストロングマシン長州力を捉えました。さあそして相手のお株を奪うように、おっと足を畳んできた、おっと山田さん、これは狙ってますね、サソリを狙ってるんですか。そうですね、今ここからどういうふうに変化させるつもりか、はい、しかし形としては今のところサソリですね、はい、馬場さん、本当にいろんなパターンの攻撃方法ができますね、スーパーストロングマシンは。そうですね、さあセコンドによります非常に大きな高野俊二あたりもスーパーストロングマシン広斉藤に声をかけております。長州を潰せ、長州を潰せと言っておりますが、もう一回垂直落下式のバックドラップ、そして小林邦明に指示。さあさあそろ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 得意のジャパンプロレスダブルの攻撃を通した、ものすごい勢いで後頭部を打ちます小林。さあ広斉藤をこのチャンピオンズナイトで潰した、すごい勢いです。ローリングスバット、そして広斉藤場外に送り出して小林が飛び込めた、飛べた飛べた、おっとその間に高野俊二が
小林邦明、いや、ヒロさんと一緒に体を合わせましたね。そうです。そうですね。身をもってチームメイトを助けました。そしてスーパーストロングマシンは小林邦明を捉えて、赤い鉄柱に思い切って打ち下し、長州力が外に回りました。高野俊二が素晴らしいフォローを見せましたね。素晴らしかったですね。もう一回小林を捉えて、さあ、思い切ってゲージにぶつけます。そして小林邦明を再びリングの中に引きずり込んで、長州力の姿はどこでしょうか。長州力は白サイトを相手にしますね。さあ、小林邦明を捉えて、ファーストストロングマシン、伊藤を使った。またまた、長州を手にする。カルガリーハリケーンズ。なんとか、いわゆる力だけで、実力だけでリング上で勝負をしてもらいたいんですが、今夜も長州を掴んだカルガリーハリケーンズ、長州力も入ってきた、ゆるすい、やつだ、やつが飛んできた。この後、厄介天竜の一騎打ちがあるんでありますが、さあ、安吉安が先にリングの中に飛び込んでまいりました。大いに盛り上がる四軍最高のチャンピオンズナイト、もうお客さんからもう一段投げ込まれます。非常に危険なムードになってまいりました。松戸市運動公園体育館、これがもう先ほど勝負が終わりました。高野俊二がフォローを見せました。野田さん、今のセコンドに立った高野が手を出してしまいましたね、結果的には。そうですね、斉藤を押してね、はい、小林の突撃を防いだわけですからね。でもこれはやっぱり第三者の手を出したらどうしても反則ですからね。そうでしょうね。今この結果が松戸のお客様に告げられているところでありますが、さあ判定の方はハリケーンズのどうやら反則負けが制せられたようであります。まあこれはね、明らかなものでしょうがないですね。まあしょうがないですね。まあしかし痛めつけるだけ痛め、はい、暴れるだけ暴れたということでしょうね、はい、そうですね。長州力、小林邦明対スーパーストロングマシン、ヒロ斉藤の対決、非常に流れが速い、スピーディーな、今のいわゆる直井レスリングを展開したんでありますが、結局はカルガリーハリケーンズの反則負けというような結果に終わっております。さあ、このマスター、安吉明対天竜の因縁の一騎打ちであります。非常に面白いカードです。どうぞご期待を願いたいと思います。さあ、今の瞬間ですけれども、これが小林邦明ですね。ビデオテープです。そこでトゲを飛び込んで、その瞬間に高野俊二が体を、押し当てるようにして、ヒロサイトを向こうに追っぽったわけですね。はい、そういう、展開をご覧いただきました。さあ、この後は天竜対八千です。日本テレビの全日本プロレス中継、この放送は松戸市運動公園体育館から全国のプロレスさんの皆様に実況生中継でお伝えしています。動きながらお灸ができる人類の知恵です。気を使わないお灸ツータイプ千年灸太陽と世界。ドリルでプクプクポンでモンスター退治のディグダグ2、空想してから寝てください。タッグチームプロレスリング、そしてディグダグ2新発売。全日本プロレス中継松戸からの実況生中継はいよいよメインイベントを迎えます。さあ、火の出るような戦いになりそうだ。天竜源一郎対八津義昭、今最も光っている男2人が激突であります。さあ、まずは過激な八津のテーマであります。全シリーズ左膝の故障で天竜との一騎打ちができなかった。さあ、今夜は体調万全であります。全てをぶつけてくるでしょう。燃えるような赤いジャケット、今夜は60分フルに戦う覚悟だ。このように言い切りますと控え、今やつよしあき入場。さあ、
吉明、相手に不足はありません。天竜源一郎の入場、これが2回目の一騎打ち。前回の対戦は全てを出し切っての時間切れ引き分け、今夜こそ決着をつける、そう言っています。さあ、どんな表情でやってくるか。風雲の森流第25代のユナイテッドナショナルヘビー級チャンピオンに輝きました天竜源一郎、待ち受ける八つ吉明の表情、ちょっと緊張の威力が伺えます。さあ、天竜が入場であります。それが前シリーズのユナイテッドナショナル王座決定戦に見事優勝、25代のユナイテッドナショナルヘビー級チャンピオンに返り咲きました天竜。今夜から天竜の新しい旅立ちが始まります。さあ、天竜のファイトに注目しましょう。両選手臨戦態勢に入りました。試合に先立ちまして、日本テレビ並びに番組のスポンサーより両選手に豪華な花束が贈られました。気合入る両選手、対角線早くも火花が散っています。両選手の紹介。本日のメーレット60分一本勝負を行います。青コーナー200分スポンド安吉田君。さあ、安が紹介されました。のし上がれ決め男へ、ジャパニカルの若大将安、天竜源一郎。新しい旅立ち、第25代ユナイテッドナショナルチャンピオン、リリシード天竜。さあ、リングサイドにはそれぞれジャパン軍、全日軍、それぞれのメンバーが全員陣取りました。物々しい雰囲気に包まれました。若林さん、はい、リングサイドですけどね、スーパーストロングマシンもいつをもってこの試合観戦です。あはー、なるほど。スーパーストロングマシンもリングサイドにいます。非常に緊迫したムードですね。そうですか。山田さん、思えばですね、前回先週の放送の鶴田とストロングマシンの一騎打ちの時にも、汚い手を使うこのハリケーンズに対して、このリング上の天竜がこの画面のスーパーストロングマシーンに襲いかかる、椅子を持って襲いかかる、こういう場面が見られましたもんね。そうですね、はい、やはり今もう本当に、ね、緊迫した、物々しい雰囲気ですよね。そうですね。この両者、これが2回目の対決。2月5日の札幌決戦、安田天竜をジャーマンスープレックスを打って破り、インタータッグチャンピオンを奪取しました。試合に参りました天竜は武道館決戦6対6でやっとの一騎打ちを実現されましたが、この時は1回目の対戦、惜しくも時間切れ引き分け。さあ、松戸市運動公園第3名弁当を迎えまして、天竜コール半分、そしてやっとコール半分であります。そしてついにはこの天竜がベルトを返上して、今度こそと思えた全シリーズのユナイテッドナショナル王座決定リーグ戦では、やつの負傷欠場で、まあ、決着は持ち越された、こういう形になっているだけに、両選手ただならぬこの試合にかける決意が伺えます。山田さん、まさにそうですよね。そうですね、はい、まあ、結局ね、過去のその因縁というのはそういうことで、まあ、取ったり取られたりと、で、まあ、特に前回天竜選手がわざわざ UN ヘビー級選手権を返上してですね、まあ、決定リーグというものをやったんですが、まあ、豪華福岡、八つ選手の負傷欠場ということで、はい、対戦が実現しなかった、それだけに天竜選手は今日はなんとかすっぱり切りようというふうに思ってるでしょうね。フォースマンらしく綺麗にカット分かれましたロープ際、これが天竜であります。まあ、馬場さん、前回の武道館決戦30分一本勝負でしたの時は、今夜は60分一本勝負、もうスタートからガンガンいってる両選手ですが、前回の試合でも両選手ゴングと同時にスタートしましたよね。そうですね。でもこういうね、細かい技の応酬というものじゃなかったんでね、はい、今日は天竜も飛び蹴りはするわ、今のね、足挟み、はい、非常にいいですよね。やっぱりチャンピオンの風格は出てきましたよね。うん、そうですね。まあ、山田さん、前回はこの両選手ともモテるフィニッシュホールドも総動員しまして戦いましたよね。うん、もちろんそうですね、はい、ただ今日のスタートの時点だけを見ますとね、八つ選手が非常に力んでますね。あ、さっきの足を取ってのごぼう抜きで叩きをつけた力任せの戦闘なんかを見せてますからね。何やらこの天竜に対して一言二言吐きました八つ吉崎、そして張り手攻撃だ。さあ、張りの怨念がぶつかる、対角線エルボー、火の出るようなエルボーになります八つ吉崎。さあ、流れるような素手を作る、そのキック天竜を吹っ飛んだ、そのままカバーの体勢。さあ、上樋口レフリーカウント1まで入りました。うん、こういったちょっと2人の2人のこの一戦にかける意気込み、こういったものが伺います。リングの中央、やはり馬場さん、
今山田さんご指摘のようにヤスがちょっと入れ込んでますが、一方の天竜落ち着いて見えるんですが、どうでしょうか。いや実際落ち着いてますよ、はい、今もねこうやって腕を取ってるんですよね、はい、もうヤスの左腕が決まってるんですね、さあヤスの腕を攻めに行きました。このヤスヨシアキですが左膝の故障がありまして、全シリーズのユナイテッドナショナル王座決定リング戦をリタイアいたしましたが、まあヤスはその悔しさをこの一戦にぶつけてくるでしょう。またこのヤス不在のリーグ戦でありまして、一方の天竜もヤスを破ってという気持ちだけに、この試合並々ならぬ闘志が伺えます。天竜であります。でも天竜が今ねこうやって常に静止している時でも常に上なんですね。ああそうですね。これがねやっぱり非常に有利になるんですよね。下になってるのと上になってるのじゃね、はい、スタミナという点ですか。はい、そうです。思えばあのイライスラスナル決定リーグ戦、まあ、デビアスを下しまして第25代のチャンピオンに輝きました天竜ですが、馬場さん、その時にもいろいろと試合前天竜にアドバイスを送っていたようですが、今日はどんなアドバイスを天竜に送ったんですか。もう僕は何もしてません、全然。今現在天竜に言ってやれるとしたら何を言ってやりましょう。あのね、大技をね、はい、出すんですよ時々ね、それをねやっぱり練習場でねよく稽古をしてね、もう本当にやったら決まるという、これでもう勝負がつくという風にして やった方がねいいと思うんでね、この大技をねなかなか、この練習場でというのもね大変なんですけども、そうですよね。さあ今度はヤスが切り返していくスプリングトーホールドの体勢ですか、山田さん。そうですね、はい、まだ回転はそんなに深くないんですが、はい、形としてはスプリングトーホールド、はい、いやスプリングトーホールドですけどもね、天理の足が中入ってるから動けないんですね。あ、なるほど。この狙いは馬場さん何でしょうかね。足殺し、さあまだ分かりませんね、はい。まあ、今5分が経過しましたが、長期戦となりますとこういった下半身への攻め、こういったものが徐々に効いてくるかもしれません。天竜は上半身へ攻撃を集中いたします。さて、まあね、この奴がね、はい、その何の技で天竜を抑えてやろうかと考えているか、はい、天竜がまた奴をねどういう技で抑えてやろうかということをどういうふうに考えているかね、そこはまだ分かりませんよね。まあ、どうしてもね、やつにすればやっぱり決まるのは原爆固めだと思うんですがね。そうですね。天竜にしたらどれにしようかな、僕らには今そのどれにしようと思ってその技をかけてるかということはまだ分かりませんのでね。馬場さん、このヘッドロックの今背後からの体勢ですけども、ものすごい力が入ってるんでしょうね。そうですね、さあ画面では静止して見えましたが、この辺にも両選手の憤り伺えたと思います。さあ今度は天竜が仕掛ける、その後のこの前半戦受けに回って、そして人を見るや、このように攻め込みます。天竜、さあ今度は高さ抑え込みだ、カウント2まで来ました。さあ今度はあっという間にやっと反撃が始まります。キッチンシンクのような形で胃袋に蹴りを叩き込みました安吉明。さあ右に三角形を取って、さらに追い込みます、さらに追い込みます。八千代明、新しいスタートを切りました天竜。さあどこで反撃を開始するか。天竜一瞬一杯の攻防、カウンドは八千代、さあキック、きれいに八千代を捉えました。この天竜は6月12日武道館でマシーンの次期シリーズユナイテッドナショナル王座決定戦、防衛戦を行うことが決定しております。また一方の八千代明、インタータッグ選手権長州と組みまして、マシーン宝組、そしてあのロードウォーリアーズの挑戦を受けることが次期シリーズ決定しております。まあ山田さん、両選手ともにこれはものすごい形になるんですよね。そうですね、はい、ただねこうずっと見てくると八選手の動きがね非常にアクションが派手ですよね、それだけにね天理選手随分ね不利に見えるんですが、はい、私は決してそう思わないんですね、はい、じっくり構えた戦いをやってますね、さあその辺どうでしょうか。まずは場外戦じっくりと見てみましょう。さあ八千代崎が攻勢を取る鉄柱攻撃か、天竜の左肩を青い鉄柱にぶつけました。天竜苦悶の表情です。今エプロンサイドからリング内に転がり込みました。さっきからね、はい、だいぶボディを切られてるんで、まあ、そういうのがねスタミナに多少影響してくるんじゃないかと思いますけどね。でもまあこれぐらいじゃね
まだまだ前なんでしょう。お客様からはこの両選手に天竜頑張れ、そしてヤツ頑張れ、このように5分の声援が飛んでいます。さあ放送時間の方は残り5分を切っておりますが、さあこの放送時間内に決着がつくか。さあまず大技展開、八千代崎フロントスープレックス、ワンダースープレックスでカウント2まで取りました。なお次回のこの時間の放送は来週沼津からの実況生中継ですが、古田対レイズのインターヘビー級戦、そしてまた来週の野球中継が雨で中止の場合は横須賀より実況生中継、長州対 5D の PWS 戦、このカードを中心にお送りする予定です。さあ残り時間5分を切ったところで安吉崎がミサイルチェックであります。ちょっとこの辺が山田さん一つの山になりそうですね。そうですね、今のキックは良かったですね、あの大きさでね、あそこが飛ばれたらちょっと天竜もダメージ受けますよ、さあなんとしてもやはり天竜が安を警戒するのはあのジャーマンスープレックスホールドでしょう。そして安に取りましてもやはりあの天竜のこのパワーボムでありましょう。さあ放送時間は残り4分を切っております。大技展開から今度は背後から攻めるコブラツイスト、コブラツイストの体勢だ。これも天竜のスタミナを奪うことであります。若林さん、はい、スーパーストロングマシンのコマンド聞いてきました、天竜の夢のに挑戦するわけですけれども、はい、安より先の俺は必ずベルトを取るぞと、こういうふうに言ってますね。そしてもうじーっと今までの流れを見てきて、作戦はもう頭の中に十分叩き込んだと、このようにスーパーストロングマシン言ってます。そうですね、思えばあの先週放送の後楽園決戦でも鶴田マシンの戦いにこの天竜が椅子を持って鶴田の球弁に突っ込んだ時にやはり来たか、天竜は来ると思っていた。このようにマシンは控え室で試合を語りました。さあ天竜の相手はこのやった、そしてマシンだ。奥さん入ってますね、入っていますね、まあ、この技もねロードウォーリアーズもやってまいります、はい、かけられる方も痛いんですけども、かける方も不安定ですからね、はい、さあ崩れた体勢でエプロンにもつれ込みます。放送時間は残り3分を切っています。放送時間は残り3分を切っています。時間の続く限り実況を続けてまいりたいと思います。さあ放送時間内に最後までお伝えできないかもしれませんけれども、明日からずご了承いただきたいと思います。さあ安田今度は攻め込む一進一退の攻防だ。張り手合戦、張り手合戦だ。コーナーに天竜を追い詰めて、さらに何を考えているか、技の組み立て、やつよしあき、おっと下から組み上げた、さあ円錐を狙っている、円錐切り、円錐切り、やつの後頭部にヒット、狙っていますね山田さん、やっぱりね一発目腹へ決めてから余裕を持って叩きつけたんですよね、そうですね、こんなにヒットはしてましたね、はい、5月10日から後頭部の馬場さんは一冠を伴いまして、このハワイの輪島のトップに旅立ちます。そして6月からはあの元 NWA チャンピオンの抜刀コーナーがこの輪島のサポート、レスリングの指導に当たるということであります。さあこれが天竜にも刺激になっていることがありましょう。さあ放送時間は残り2分を切っております。さあ両選手どういう戦い模様を展開するか、ここまで山田さんどうですか。やっぱりね、あの天竜選手が、ね、押され押されのね、はい、試合をやっているように見えるんですが、やっぱりまだまだ上になってますから力ありますね。あのまんまね、はい、スタミナを失ってったら、原爆がてめ食ってますよね。なるほど、まあ、馬場さん、この2人の戦い模様というのは回を重ねることに本当に激しくなってますよね。そうですね、まあ、あのそのたんびにね2人とも上手くなってますよ。はい、さあ一進一退の攻防、本当に受ける天竜、そして攻めるやつ、この辺の準備状況。さあ今度はローピギは天竜がこう叩き込む、こう叩き込んだ。残り時間まもなく1分を切ろうとしています。まもなく1分を切ろうとしています。ちょっとこの放送時間内に決着をつけることが難しくなってまいりました。大阪大会からマジシリーズ、あのロードボーリアーズもやってまいります。さあその前に決着をつけるんだ。両選手残り時間1分を切りました。あーっと大技展開、大技展開、天竜大の字。さあどうか、残り時間50秒、放送時間は50秒を切っています。まあ山田さん、この一局から見てですね、まあ結果はどうなるか分かりませんが、決着がつかなかった場合には再戦、それも今度はベルトをかけるということになりますよね。当然そういうことになるでしょうね、はい、さあ抑え込みに行きました、抑え込みに行きました、八千代秋、この辺が村木八丁でありましょう、両選手であります。さあメンズと髪を掴んで、残り時間は放送30秒であります。ジャーマンの体勢だ、ジャーマンの体勢だ。さあどうでしょうか、さあどうでしょうか。ジキシリーズ天竜はユナイツナショナル戦マシンの挑戦を受けます。まだ奴はロードウォーリアーズ、ハリケーンとインタータックの2連戦があります。こうした中で両者の戦いはどう展開されていくのか、来週から始まる86スーパーパワーシリーズにどうぞご期待いただきたいと思います。どうもご覧に今日は解説ありがとうございました。この辺で松戸から失礼いたします。
さよなら。アイアン、僕は力だ、僕はハヤトだ。アイアン元気な高性能日産マーチ。もっと楽しく感じるままに。わしの頼んだ事務所はどこへ来とるんじゃ。ここです。あちら。これが日券のデモエハウスか。はい、そうです。運搬簡単、組み立て簡単、日券の出前ハウス。トイレもあります。ハウスまで出前できるとはね。何でも貸します、レンタルの日券。さよなら、オーシャン、愛の海、泳いだ季節が戻るなら。ある夏のあくまで個人的なお知らせです。味がシャープだ。大道ジョニアンコーヒー。この放送は日産自動車とご覧の各社の提供でお送りしました。